こんにちは、ゆっくりレ夢ムです。ゆっくりマリサだぜ。ねえマリサ、もし豪華客船に乗ってたらさ、突然爆弾仕掛けたぞって電話かかってきたらどうする？っていつも思うんだけど。まずそのシチュエーションが人生で来る確率、宝くじより低いだろうがよ。っていうかお前は誰目線なんだよ。私は船の中で優雅に紅茶飲んでるお嬢様ポジションよ。絶対違うだろ。どう考えても真っ先にパニックでデッキ走り回るモブ側だぜ。でも私、叫び声は自信あるわよ。ギャーって。そこは自信持つな。役に立つスキルを磨け。でもさ、もし本当にそんな状況になったら、助かる方法ってあるのかしら？あるにはあるが、それがとんでもなく過酷なんだよな。筋トレとか必要？私、腕立て3回で世界を諦めたことあるんだけど、諦めるの早すぎだろ。そういう問題じゃねえんだよ。これは知識と判断力の勝負なんだぜ。判断力？じゃあ私ダメじゃない。この前もカップ焼きそばにお湯入れてから、これラーメンだったって気づいたくらいだよ。もうお前は船降りろ。いやそもそも乗るな。ひどい。じゃあマリサは助かるの？まあ少なくとも、お前よりは生存率高い自信あるぜ。なんか悔しい。でも気になるわ、その極限の状況ってやつ。ああ、今回の話はまさにそれだ。逃げ場のない海の上、しかも最悪の天候の中で起きた、信じられない事件。ちょっと待って、それ絶対やばいやつじゃない。やばいなんてもんじゃねえ。命がかかった究極の選択が待ってるんだぜ。何それ怖い。でもちょっとワクワクするのよ。だろ？だからこそ面白いんだよ。今回はそんなスリル満点の名作について、しっかり解説していくぜ。よーし、私も生き残る気持ちで聞くわ。その前にまず落ち着け、紅茶でも飲んどけ。もう飲んでるよ。優雅か。状況考えろ。はいはい。マリサのツッコミは、そのくらいにして、それじゃ、今回も、ゆっくりしていってね。ねえマリサ、この映画ってさ、爆弾とか船とかも気になるけど、結局一番大事なのってキャストよね？いきなり確信つくなレ夢ム。そう、この映画のヤバさは内容だけじゃないんだよ。むしろ出演者の時点でお腹いっぱいレベルだぜ。そんなにすごい人出てるの？私レベルでもわかる？わかるどころか、こんな人まで？ってなるぞ。まず主人公の爆弾処理班のリーダー、ファロン中佐を演じるのがリチャード・ハリスだ。リチャード・ハリス、名前だけだと、なんか強そうな外国人って感じ。雑すぎるだろ。この人は重厚な演技で有名な名優でな、あの極限状態でも静かに狂気と冷静さを行き来する感じがたまらねえんだよ。静かに狂うの？それ怖すぎない？私だったら最初の10秒で無理ですって叫ぶわよ。お前は乗客代表のパニック係だな。で、その対局にいるのが警察側、スコットランドヤードのマクロード警視。探偵ポジションね、犯人を追い詰めるやつ。そう。そして演じるのが、若き日のアンソニー・ホプキンスだぜ。あのめっちゃ怖い人？そうだ。後にレクター博士で世界を震え上がらせるあの人だ。じゃあこの時点で犯人もう震えてるんじゃないの？目が合った瞬間に自白しそう。その発想は新しいな。でも実際、この映画でも静かな圧がすごいんだよ。派手に怒鳴るんじゃなくて、じわじわ追い詰めるタイプな。うわぁ、それ一番怖いやつね。夜中に思い出すやつ。さらにだ、船会社側の人間を演じるのがイアン・ホルム。また知らない名前出てきたよ。後にロード・オブ・ザ・リングでビルボ・バギンズを演じた人だって言えばわかるか？あのおじいちゃん？じゃあこの映画って実質ホビットも爆弾事件に関わってるの？言い方がファンタジーすぎるだろ。ジャンル崩壊してるぞ。でもなんか急に親近感湧いたわ。じゃあ指輪投げて爆弾止めればよくない？それ別の映画だ。海に投げても何も解決しねえ。でもさ、そんなすごい人たちが揃ってるってことは、監督も相当すごい人なのよね？いいところに気づいたな。その通り、この作品の監督はリチャード・レスター。なんか名前だけでおしゃれ感あるけど、実際かなり個性的な監督でな、もともとコメディ作品も得意なんだよ。爆弾サスペンスなのにコメディ？大丈夫それ？途中で爆弾がボヨンボヨン跳ねたりしない？しねえよ。お前の脳内どうなってんだ。だってコメディって聞いたらそうなるじゃない。ならねえよ普通は。でもな、そのコメディの間があるからこそ、この映画はただの重苦しいサスペンスじゃなくて、人間味が際立つんだよ。緊張と緩和ってやつね。そうだ。ずっと張り詰めてるだけじゃ見てる側も疲れるからな。
そのバランスが絶妙なんだぜ。なんか聞いてるだけでちゃんと作られてる映画って感じするわ。まさにそれだな。しかもこの映画、派手な CG もなければド派手なアクションも少ない。じゃあなんで勝負してるの？人間だよ。急に深いこと言い出したけど、極限状態での判断、恐怖、葛藤。そういう人の中身で勝負してる作品なんだ。じゃあ私が出たら開始5分で終わるわね。むしろ開始前にリタイアだな。ひどい、じゃあマリサは助かるの？でもなレイム、この豪華キャストと監督が揃ってるからこそ、この後の展開がとんでもない緊張感になるんだ。うわぁ、なんか急に怖くなってきたわ。ここからが本番だぜ。次はついに、あの船で何が起きたのか。事件の始まりに迫っていく。もうこの時点で乗りたくない船ランキング1位なんだけど大丈夫？安心しろ、ランキング殿堂入りするレベルだからな。全然安心できない。いよいよ来たね。問題の船の話。ああ、舞台は北大西洋を進む豪華客船、ブリタニック号だ。名前だけ聞くと優雅だけど、なんかバイキング形式の豪華ディナーとかありそう。実際そういう夢の空間のはずだったんだよ。この時点ではな。あ、フラグ立ったわ。盛大にな。この船、1200人もの乗客を乗せて航海してるんだが、1200人。修学旅行の規模がバグってると思うけど、それが海の上で閉じ込められるんだからヤバさ倍増だぜ。しかも天候は最悪、嵐で大荒れ。ちょっと待って、豪華客船なのにアトラクション貸しのジェットコースターになってるんだけど、的確すぎる例えやめろ。で、そんな中で事件が起きる。来たわね、絶対ろくでもないやつ。その通り。ロンドンにいる船会社の幹部のもとに、一本の電話がかかってくる。あ、もう嫌な予感しかしないよ。しかも相手は、自分をジャガーノートと名乗る謎の男だ。ちょっと待って、名前強すぎない？ラスボスじゃないそれ？完全に威圧しに来てるよな。で、その内容がさらにヤバい。まさか、その船に爆弾を7つ仕掛けただ。7つ？サービス精神旺盛すぎない？ 1 個でいいでしょ？よくねえよ、多ければ多いほど絶望感増すだろうが。いやもう詰め合わせセットみたいになってるわ。福袋なら嬉しいのに。しかもただの爆弾じゃない。アマトール爆弾っていう強力なやつだ。それってどれくらいヤバいの？簡単に言えば、船ごと海に売買できるレベルだ。軽い言い方なのに内容が重すぎるわ。さらに犯人は要求してくる。夜明けまでに50万ポンド払えってな。うわぁ、時間制限付きの課金イベント始まった命かかってる課金はシャレにならねえよ。しかも政府は簡単には応じない。払えばいいじゃない。私なら即ポチるわよ。そのポチる感覚で国家運営するな。テロに屈するわけにはいかねえんだよ。大人の事情って難しいのね。そこで動くのが、イギリス海軍の爆弾処理チームだ。来たー、ヒーロー部隊。ただしこいつらの登場がもう命がけ。嵐の中、船に乗り込もうとするんだが、それ絶対危ないやつじゃない？案の定、一人が乗船に失敗してそのまま死亡だ。開始早々ハードモードすぎるわ。チュートリアルどこ行ったの？この映画にチュートリアルはない。最初からラスボス戦だぜ。で、無事に乗り込めた人たちはどうするの？船内に仕掛けられた爆弾を探し出して、解除を始める。よし、ここから逆転よね。と思うだろ？でもな、その爆弾がとんでもない代物なんだよ。まだ上があるの？全部が罠の塊、いわゆるブービートラップだ。うわぁ、触ったらアウトなやつ。しかも普通の爆弾じゃない。見えてる配線は全部フェイク、本物は隠されてる。何それ？性格悪すぎない？犯人の悪意が芸術の域に達してるレベルだな。それで、どうなるの？解除に挑むんだが、仲間が次々と爆死する。ちょっと待って、急に重くなったよ。これがこの映画の怖さだ。ヒーローでも普通に死ぬ。じゃあもう誰も信じられないじゃない。それでも進むしかないんだよ。止まれば全員終わりだからな。なんかもう、想像しただけで胃が痛くなってきた。だろ？これが前半だ。まだ本当の恐怖はここからだぜ。まだあるの？これ以上何が来るのよ？犯人との心理戦、そして究極の選択が待ってる。もう帰りたいわ、でも気になるよ。もうやめて、前半でだいぶメンタル削られたよ。まだ半分だぞレイム。ここからが本当の地獄だ。もう HP0 なんだけど。さて、
爆弾処理チームは犠牲を出しながらも解析を続けていくんだが、ここで重要なヒントが出てくる。ヒント？ついに攻略の糸口ね。ファロン中佐が気づくんだよ。この爆弾、どこかで見たことがあるってな。騎士官？デジャブ？おしゃれに言うな。ただの戦場経験だ。第二次世界大戦中に遭遇したある地雷と構造が似てるんだよ。そんな昔の記憶がここで役立つの？ベテランの恐ろしさだな。そして、その地雷を作った人物にたどり着く。ついに犯人？いや、その本人はすでに死亡してる。じゃあ罪じゃないの？ゲームオーバー？落ち着け、その代わりその地雷を知る上官がいるんだ。攻略本持ってる人ってこと？雑な例えだが間違ってない。その人が犯人なの？その可能性が高いとして、警察側でも捜査が進んでいく。そしてついに、その人物、バックランドが浮上する。なんかもう名前からして怪しいと思うけど。偏見やめろ。でもまあ実際キーパーソンだ。で、その人が全部教えてくれるの？はい、ここ切ってくださいって。そんな優しい世界じゃねえんだよ。時間は残りわずか、しかも爆弾は最後の段階に入る。うわぁ、来たのね、例のやつ。赤か青かだ。キャー、映画で一番やりたくない選択来た。落ち着け、画面越しに叫ぶな。だって絶対どっちか爆発するやつでしょ？私こういうの絶対外す自信あるわよ。自信持つな。で、バックランドが言うんだ。青切れってな。よし青ね、青い方がなんか安全そうだし。そのなんとなくで世界を終わらせるな。違うの？ファロンは違和感を覚えるんだよ。態度、表情、全部から、こいつ嘘ついてるってな。そんなのわかるの？私だったらはいわかりました青切ります。って即終了よ。だからお前は乗るなって言ってんだろ。じゃあどうするの？時間ないんでしょ？爆発寸前、数秒の判断でファロンは決断する。やめて心臓に悪いわ。赤だ、赤を切れ。うわぁ、どっちなのよ。そして、切る。爆発は、しない。生きたー、よかったー。これで船は救われた。夜明けを迎え、ブリタニック号は再び進み出す。もう全員拍手喝采よねそれ。私なら床に寝転んで泣いてるわ。実際ファロンも限界でな、座り込んで鼻歌歌うんだよ。急に余裕？いや、極限を乗り越えた反動だな。俺がチャンピオンってな。それ絶対テンションおかしくなってるやつよ。でもさ、この映画ってやたらリアルよね。いいところに気づいたな。実はこれ、実際の事件が元になってるんだ。現実でもこんなことあったの？ 1972年、豪華客船に爆弾を仕掛けたって脅迫事件があってな。特殊部隊が実際に出動してる。リアルの方も怖すぎるわ。さらにだ、この映画、実際の客船を使って撮影してるんだよ。セットじゃないの？ガチだ。しかもわざと嵐の海を探して撮影してる。いやスタッフ正気？自主的に地獄行っちゃってるよ。エキストラも募集してな、無料クルーズです。って集めたら、楽しそうじゃない。めちゃくちゃ荒れる海行きますだ。詐欺じゃない？それ？実際、船内は地獄だったらしいぞ。両人続出、バーは朝7時からしか閉まらない。それほぼ避難所じゃない？ちなみにこの映画、よく失敗作扱いされることもある。こんなに面白そうなのに？アメリカでの宣伝がずれてたんだよ。アクション映画っぽく売ったせいで評価が噛み合わなかった。なるほど、売り方ミスね。でもヨーロッパとかではしっかり評価されてるし、アンソニー・ホプキンス本人も、過小評価されてるって言ってる。それもう名作じゃないの？知る人ぞ知る隠れた傑作ってやつだな。なんか今すぐ見たくなってきたわ。でも船には乗りたくないよ。そこは正しい判断だぜ。いやー、すごかったわ。なんかこう、ド派手じゃないのにずっと手に汗握る感じ。それがこの作品の真骨頂だな。爆発ドーンじゃなくて、いつ爆発するかわからない恐怖で攻めてくる。しかも人がどんどん追い詰められていくのがリアルすぎる。派手さよりも緊張感と人間ドラマで勝負してる、かなり硬派な作品だぜ。でもさ、なんでこんなに面白いのにあんまり有名じゃないのかしら？さっきも言った通り、売り方の問題が大きいな。本来の魅力とずれた宣伝をされちまった。もったいない。ちゃんと伝わってたらもっと評価されてたのに。逆に言えば、今こうして見直される価値がある映画ってことだ。いわゆる隠れた名作ってやつね。しかもキャストもとんでもないメンツだからな。
今見るとこの人も出てたのってなる楽しさもある。確かにそれだけでもちょっとワクワクするよ。さらに実際の事件ベース、リアルな撮影環境、そして極限の心理戦。要素が全部噛み合ってる。なんかもう、地味に見えて実は全部盛りってことね。そういうことだ。見た目はシンプル、中身は激重ラーメンみたいな映画だぜ。例えが急に胃もたれしそうよ。でもさマリサ、もし私があの船にいたらどうなってたと思う？まず最初の揺れで寄ってダウン、そのまま何も知らずに終わるな。ある意味一番平和なルートってことね。いや現実逃避するな。ちゃんと状況把握してくれ。じゃあマリサは？私は爆弾見つけた瞬間に専門家呼べ。って叫んで後ろに下がる。あ、意外と堅実じゃない。無茶する奴が一番危ねえんだよ。あの映画の連中が異常なだけだぜ。確かに。あの人たち、冷静すぎて逆に怖いわ。だからこそかっこいいんだよ。ヒーローっぽくないヒーローってやつだな。ああ、それちょっとわかる。静かにすごい人たち。そういう魅力が詰まってるから、今見ても全然色褪せないんだ。なんか今日の話聞いて、昔の映画もちゃんと見たくなった感じよ。いい心がけだな。派手なだけが映画じゃねえってわかるはずだぜ。じゃあ次は安全な映画を紹介してほしいわ。爆弾とか出てこないやつ。それフラグだろ。またとんでもないの引っ張ってくる気満々だな。えへへバレた懲りねえな本当に。というわけで、今回はここまでということね。最後まで見てくれてありがとな。また次の解説で会おうぜ。このチャンネルでは、20世紀の良き映画解説をメインに動画を制作していきます。皆さんからの、コメント、高評価、チャンネル登録が動画制作の励みになりますのでよろしくお願いします。それでは今回は、ここまで。皆さんご視聴いただき、ありがとうございました。